はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。というわけで、大好評レディースシリーズ、今日も行ってみたいと思います。今日はこういう眼光陣の形、スタートで、よくあるケースですね。このストロークの方が、ストレートにロブを上げます。この時に、どうしますかみたいなところをやっていこうと思います。一緒にレッスンを進めてくれるのは、毎度おなじみの PDT テニスクラブののぞみコーチにお願いをしてます。こういう展開になった時に、意外とレディースの方で多いのはクロスにロブを上げちゃうんですよね。でそれはちょっと僕の中で引っかかるので、この部分をどういう風にするのがいいのかなみたいなところを今日は解決していこうと思います。このチャンネルではこういう感じで、元関西大手テニススクールでジュニア育成部門のヘッドコーチをやってた私が、全国トップレベルのジュニアから老若男女、一般のテニスプレイヤーの方、レディースの方までたくさん指導させていただいた経験を生かして、あ、これだとちょっと明日も試してみたいな、テニスしてみたいなみたいな情報発信を目指してますので、気に入っていただいた方はぜひチャンネル登録の方よろしくお願いします。ではロブに対しての対応いってみましょう。どうぞ。はい、男子はこういうケースでは落ち着いてストレートに返します。ちょっとストレート狭いんですけど、ストレートにしっかり返して、ストレートで今度ストレート眼光陣というラリー戦に持ち込むと、こういう形にします。今みたいなロブが抜けたケースの時に、僕自身もこうレディースの方いっぱい指導させていただいたんですけど、結構クロスにロブを上げるじゃないですか、レディースの方、ね、あのシーンから、はい、で男子はやっぱり、まあ、ざっくり攻める時は近い人の方に打って、はい、守る時は遠い人の方みたいなセオリーで、はい、そのままストレートに打って、ああいう感じで展開していくんですけど、はい、そのあたりはどうなんですか、レディースの勝つためのセオリーというか。そう、ストレートロボを上げてチェンジした時に、うんうん、すぐやっぱりコース変更を、うん、コース変更としてクロスに上げがちのロブを、うん、そのままストレートで、ストレートでストレートの相手のこの足元とかをうまく利用して、ストレート同士でラリーをするのがベストだと思うんですけど、うん、やっぱりチェンジさせられた分、体勢が崩れてるのにもかかわらず、そこからわざわざ難易度の高い、やりたがりますよね。そう、うん、クロスのロブをやりたがりなんですけど、うんうん、でもそれはやっぱりあんまり よくはないですよね。そうですね、自分が走らされてバタバタしてて、うんうん、そこから体勢が崩れてるのに、そこからまた自分からクロスにコース変更するのはすごく難しいことだと思います。それよりはまず来た方向と同じ方向に1本返して、そこで様子を見て、攻めれるボールはそこからコース変更してもいいと思うんですけど、すぐにだから来たボールと違う方にコース変更することはテニスではすごく難易度が高いので、はい、難しいと思います。やっぱりあれはあんまり良くないんですよね。そうですね、自分が走らされてる分もっとバタバタすると思います。はい、では補足でここで説明を入れていきたいと思います。ストレートにロブが上がりました。これレディースでもこう追いかけて、ここで打つ体勢に入ったら、やっぱり一度そのままストレートに返球と、やっぱこの形はね、まあ、僕も思ってましたけど、しっかりと徹底した方がいいのかなと思います。こうざっくりですけど、これダブルスのセオリーというか動きのルール、はい、こうやるとうまくいきますよっていうの中に、攻めるときは近い人の方を狙う、それから守るときは逆に、ちょっと一時汚いんですけど、遠い方の人を狙うと、こういう感じのセオリーがあります。ですから、まあ、ポーチボレーなんか分かりやすいですね。ここからこういって攻める、じゃあ近い人の方を打とうみたいな感じです。やっぱ攻撃するときは速いボールを打つので、近い人の方に打つと有効ですよと。じゃ今度逆に、まあ、振られました、守りたいですってなったときは、この2人のうち遠い人の方をシンプルに狙ってあげるといいと思います。こっちの近い人の頭の上を抜くっていうのは、どちらかというとカウンターショットみたいな感じになるので、少しリスクが高いショットになります。走らされてどうしてもここで体を回したいとか開きたいみたいなのがあるので、ストレートだいぶ狭く見えます。狭く見えるのでクロスの方に流れてしまう、まあ、それやったら怖いからロブにしとこうみたいな感じだと思うんですけど、ここは練習の中で繰り返し行うことによって、ストレートね、しっかり打てるようになります。はい、無理やり高いところで取らされないように、しっかりちょっと落とし目の打点で打てばストレート持ってきますし、どうせこう高いところで取ってロブになっちゃうんであれば、ストレートに上げた方がまだ安全というか、リスクが少なく次の展開に入っていきますので、ぜひこのね、攻めるときは近い方、守るときは遠い方っていうセオリーを、まあ、いつも頭の片隅に置いといて、走らされましたストレートという感じですね。ストレートにしっかり返せると
相手もせっかくロブを上げたのにっていう感じに、ね、なりますので、ここは落ち着いてストレート、はい、覚えておきましょう。あともう一個ね、リリースの方が今みたいな展開で気になるのは、はい、ロブを上げるじゃないですか、はい、上げた側の前衛の人、うん、意外と下がりません。そうですね、だからそのロブの多分ケアを待ってるんだと思います。あー、なるほど、多分クロスの奥が深い、クロスのロブのケアを多分待ってるから多分詰めてないと思う。なるほど、自分が上げるから上がってくるような気がしてる、はい、けど後衛の立場からすると、はい、ちょっと詰めてほしくないですか、やっぱり。そうですね、せっかく上げてるから、ここの方が詰めると、やっぱりここに打てないとやっぱりこっちの方は思いますので。そうですよね、そうそうそう、ここに後ろに下がってるよりは前に詰めて、ね、わざとコース、コース塞いでほしいですよね。せっかくこっちに行って、はい、相手のストレートがちょっとブレてこの中央付近来たやつはやっぱり決めてほしいっていうのがありますよね。そうですね、見逃さず決めてほしいっていうのがあるので、後ろにステイするってよりは、そう、その方の頭の上のロブはペアの方がケアしてくれると思うので。なるほど、そう、役割分担としてはそう、前に詰めて、コートを狭く見せてほしいですよね。そこはあれですね、男子と感覚一緒ですよね。一緒ですか。せっかく振ってるから、はい、うん、決めに行ってほしい、はい、なのに下がってしまう。そう、で基本はちょっと前に入ってほしい。そうですね、でもこっちの人は頑張ってストレートに打ってほしいという感じですよね、はいはい。はい、では補足説明第2弾いきましょう。この状態からですね、ロブが上がりましたということは、この方移動してきてここです。はい、ここからボールを今度打っていくことになるんですけど、これ飛んでくるコースをイメージしてもらえば分かるんですけど、端っこ、ここですよね、このラインです。でクロス、まあ、ちょっと角度余裕を持ってもここです。はい、この前衛の方っていうのは先ほどの説明で、まあ、前に入りましょうね、下がらずにここは前に詰めておいた方がいいですよっていう感じで言いましたけど、ただ前じゃなくて、この幅のちょうどこの飛んでくる可能性のあるですね、はい、ちょうどここの、まあ、これ真ん中をこう引いてあげれば分かるんですけど、そうですね、ちょうどここのところの真ん中ら辺です。この辺に立ってあげるといいと思います。これラインを引くとちょうどコートの中央のラインがこの辺りに来るイメージでいいと思います。ですがかなりコートの中央寄りでネットに近づいてあげると、このプレッシャーのかけ方が一番いいです。まず味方の後衛からしても、せっかくロブを上げました、これロブを上げるの勇気いります、リスクを冒してロブを上げてますということは、やっぱり次決めてほしいっていう気持ちが強いと思いますので、もし相手のボールが甘かったら少しでも決めれる前ですね。それからただの前ではなくて、この中央寄りに行くところで相手のストロークのボールがこの辺りを通っても、これ十分プレッシャーをかけてこっちに決めることができるので、本当に相手のストローカーの人が通す位置がこういう感じで狭くなります。まずこのプレッシャーをしっかりかける、中央寄りでしかも前に行ってあげるということが大事です。はい、それから何度も言ってましたけど、とにかく下がらない、前に詰めることによってこのスペースを守る意味ですね。このスペースを守ります。そして後ろの人にもうこの後ろ全体をカバーしてもらうっていう、前のそのポーチボレーの後のポジショニングでもありましたけど、自分たちが上回ってる時ですね、行って最初に攻撃を仕掛けた時はこういう感じで住み分けを前後に変えてあげることによって、この前でもし触れたらもう決まりますよっていう体勢をね、取ってあげます。はい、このことによって勇気を出したこのロブがものすごく生きてきます。対してここでポジションをやっぱり後ろに下げてしまうと、この方が打てる幅っていうのがもうほぼ全部になっちゃうんですね。今だとここまで詰めれると、本当にもうこの赤いスペース、ここの狭いところを通さないとダメだよっていうプレッシャーをじっとかけれればいいんですけど、このプレッシャーがかけれないと、まあ大体どこ打っても決められへんやろという感じで、せっかくロブ上げてるのに余裕を持って返されることになります。はい、ですからとにかく詰めてあげる、それからロブ打たれたらチェンジしてもらえばいいだけですので、そんなにここはね気にする必要はないと思います。とにかくリードしているので、チャンスがあれば
決めると、はい、こういう前後の住み分けですね。自分たちが一歩先攻めてるときは前後に住み分ける、これをどんな場面でも徹底することによってワンセット通じてこの動きをやるとやっぱりポイントを、ね、取れる数が増えてきますので、はい、勇気を持って前後の住み分けやりましょう。おーっていう感じがベストですね。そうですね、これが一番ベストだと思います。であれで後ろに下がってると、はい、同じボールが来ても決めれない、はい、なるほど、下がってると決まらないから前ってことですね。はい、いかがだったでしょうか。やっぱりね、チェンジの後クロスにロブ上げてた人多いと思うんですね。まあ、やっぱりそれも一つものすごい安全策の一つではあると思うんですけど、まあ、まずはそれはできるわけなので一つレベルの高いストレートへの展開覚えておくといいと思います。それからやっぱ自分がロブ打つ人はロブ来るやろう思って下がってしまうとではなくて、せっかく味方が上げてくれたから前で待っとこうと、そういう動きにぜひチャレンジをしていただいて、もし相手の人がねあまりにももうロブ合戦でロブばっかり挑んできて、まあ、それもあんまり良くないんかなと思えばまたそれで対応すればいいと思います。できないのとやらないのは違いますから、まず今日ご紹介したようなフォーメーション1回挑戦してもらって練習の中でできるようにしておいて、まあ、合わないなと思ったらあえてやらないっていうのが一つの方法だと思いますので、ぜひ試してみてほしいと思います。はい、最後おさらいすると、この体勢になったらストレートに返しましょうと。でこの人はこの真ん中のここまで入ってきます、はい、でペアのこの人はこう下がってここに来るとねいいと思います、はい、でここでストレート同士でこう打ち合いが始まる中で、最初、男子の選手で僕らでこうちょっとお手本をねやったんですけど、まあ、ストレート眼光陣って言って、だいたいこの前後の動きがこの真ん中のラインよりもちょっと外側でこういう感じでね、こう前衛が動きながらボールもストレートに打つみたいな展開をしてあげると、このストロークの方両方にすごくこうプレッシャーがかかるような、ね、感じになりますから、この時にも全然関係ないコートの半分守りましょうみたいな、こんなとこまで行くとストレート全然プレッシャーかからないので、ストレートに抜いたらラインの横に立って、でしかも最初はロブ抜けた方は前ですよね、抜かれた方は後ろに下がって、その後はセンターラインに沿って前後に動きましょうみたいな、これをストレート眼光陣なんて言ったりしますけど、こういう感じのフォーメーションもぜひ覚えておいて、はい、ロブでチェンジになったらこういう感じでプレッシャーをねかけていくと、やっぱり前衛のプレッシャーってすごく大事ですので、横に広がらずに真ん中に寄ってプレッシャーをかけるこのストレート眼光陣ですね、ここにつながる今日のロブからの展開、はい、一通りしっかりと頭に入れておいてください。